あれ？はい、皆さんおはようございます。日本の皆さんおはようございます。Facebook ライブ、今日から本格的にやっていこうと思います。日本の皆さんはもう1日早いので、ここよりも、もう2日かな10月2日だと思うんです。こちらはまだ、1日なんですけども、はい。今日からね、本格的にやっていこうかなと思います。はい。すいません。ちょっとね、やっぱり慣れないんで、時間がね、どうしてもかかっちゃいますね。すいません。えーっと、はい。私の自己紹介からいきます。私の名前は、ケイコワットと申します。で、ソウル、日向さん、おはようございます。いつもありがとうございます。日向さんも素晴らしい人で、これからね、ゲストにお呼びしようと思ってるんですけども。まずは、自己紹介からいきます。私はソウルレベルアニマルコミュニケーション、そしてインテュイティブのケイコワットと申します。カナダの西海岸、ブリティッシュコロンビアに在住しています。で、昨日、本当になんかテストで終わろうかと思ったんですけども、ちょろっと話して、アニマルコミュニケーションとは一体どういうものなのかっていうことを少しだけお話ししました。はい。で、他にも、過去世を見たりですとか、タロットリーディングですとか、オラクルカードなどを使ったリーディングですとか、あとは霊気などもやってたりするんですけども、もしもっと知りたい方は、私のサイトがありますので、そちらの方をご覧ください。ケイコワット .com で、行くと思います。で、一番上に日本の旗が載ってる方を押してくれると、日本語に行くようになってます。よろしくお願いします。はい。さて、今日のトピックは、フェアリーちゃんなんですけども、皆さん、フェアリーはご存知でしょうか？妖精ですよね、日本語にすると。で、どういうわけか、フェアリーちゃんはとっても私の身近にいてくれて、いろいろ助けてくれてるんですけども、別に私、外、山に登ったりとか、山を見るのは好きなんですけど、実際に登ったりとか、あとはお花をこうね、やったりとか、そういうのあんまり好きじゃないんで、一応畑はあるんですけども、食べるもののためにやってるだけなんで、別にこう、そこから楽しくてっていう感じじゃないんで、どうしてなのかはちょっとわかんないんですけど、でもフェアリーちゃんがこう周りにいて助けてくれているっていうのはとっても感じるんですね。で、これ私のビジネスのロゴなんですけども、私これ自分で撮ったんですけど、私のビジネスネームが、ゴールデンフェアリー444という名前をつけてあるんですけども、どうしてもやっぱりフェアリーちゃんの中に入れたかったんですね。彼らがやっぱり助けてくれてるので、彼らと一緒にやっていこうと思って。で、このビデオも、このね、Facebook ライブ、YouTube もそうなんですけども、私一人でやってるわけじゃないんですよ、本当に。フェアリーちゃんが一緒にやろうやろうってこう言ってくれて、で、そういうのがこう結構積み重なってまして、一回の出来事とかじゃなくて、結構こう徐々にやろうかな、やろうかなっていう、こう、英語でナッジって言うんですけど、ほら、やりなよっていうふうにこうね、少しずつこう、そっちの方向に持ってってくれるっていうか、で、この写真でもね、わかると思うんですけども、フェアリーちゃんはこういう、スズランとか、こういうベルの形のした、お花によくいます。ですので、よーくこう、フォーカスしてみると、もしかしたら見えるかもしれないですよね。はい。で、あと、本当はね、今日ね、違う話しようと思ったんですけど、英語バージョンでちょっと前にやってたんですけども、その時にやっぱり同じような、私、あんまりね、器用じゃないんで
どうしようかと思ったんですよ。英語と日本語一緒にやろうかなとか。でもね、こう、スイッチをオン、オフにするのがやっぱり私苦手なんですよね。で、一度やっぱり英語で話しちゃうと、ずーっとそれで言ってしまうタイプなので、器用じゃないんですよ。だからね、やっぱりね、英語は英語、日本語は日本語っていうことで、2回取ることにしました。はい。で、フェアリーちゃんのお話も本当はね、違う話を今日しようと思ったんですけど、とりあえず英語の方とマッチして、似たような内容にしておこうと思います。で、このお話はですね、私のウェブサイトに載ってるんですけども、日本で多分何十年か前に流行ったものの一つで、なんかこう小さい動物のなんかこうビーズで作る動物のなんかこう小さいのが流行ったはずなんですよ。で、私、妹が日本にいまして、で、妹が送ってくれたんですね。その、なんかこう、やり方とか、どういうふうにやるとか、こう、いろいろ、私手で、小さいものとかをこう手で、ジュエリーとかも作るんですけど、そういうのすごい好きで、あの、もう時間を忘れて5時間とか気がついたら経ってたみたいなことが結構あるんですけども、で、妹も好きなのを知ってたんで、送ってくれたんですよ。で、まあ何個か、まあ作ってはいたんですけども、で、そのうちに、これ本当に何十年、10年以上前の話かもしれないんですけど、本当アニマルコミュニケーターになる前ですよね。で、普通にこう生活してたら、こう頭の中にライオン、その、ビーズのライオンをビーズで作るっていうことが、こう頭の中にこう浮かんでくるんですよ。それがね、3日ぐらい続いたんですよね。で、3日目ぐらいに、やっぱり作ろうっていう気分になりまして、で、家の中で一人で作ってたんですよ、それを。で、もう作ってると楽しくて楽しくて、うわー楽しいとか自分で言いながら作ってたんですよね。で、そうやってる途中に、右側からこれくらいの金色の光が突然、なんか突如現れまして、で、サイズは本当にこれぐらいなんですけど、それがね、大きくなったり小さくなったり、ほんのわずかなんですけど、こういうふうに大きくなったり小さくなったりするんですよ。そして、それがね、蝶々のように、こう、上にちょっと行ったり、下に下がったり、こんな感じで、ふわふわっとこう、移動っていうか動いてきて、で、私のお腹ぐらいのところに、わーって消えていなくなったんですよね。で、私は、あれは一体何なんだろうと思って、もうずっとなんかこう、無言で、なんと考えていいか分かんなくって、で、その時に、そのライオンを作っていた時にワイヤーで、金色のワイヤーを使っていたので、あ、これはね、ワイヤーだったのかなと思って、マインドってそうですよね。ワイヤーに違いないとか思って、持っていたワイヤーを、ポイってこう、横にこう投げてみたんですよ。そしたら、重力がありますので、もちろん下に落ちますよね。こうはいかないんですよ。だから、あれは一体何だったんだろうなってしばらく考えた後、分かりましたね。あれはフェアリーちゃんだったんだって。こう、多分ね、私が見る必要があったんだと思うんですよ。あのやっぱり見えないと確信がないので、絶対にそうだっていうふうに思えないですよね。どんなに、ああ、フェアリーちゃんは周りにいるんだって分かってても、やっぱり実際に見ると、あ、いるのを知ってるっていうふうになるじゃないですか、強く。で、まあ私も存在は知ってたけど、そこまで強く信じてなかったんですよね、きっとね。で、もう、そう、正体をこう見せてくれたので、あ、絶対にいるっていう、もう分かってる派に入りました。で、その光だったっていうのは、これは、人によって見え方が違うので、その人が信じている
ものに見えると思うんですよね。例えば、エンジェルでもね、フェアリーちゃんでもいいんですけど、こういう形に違いないとか、人の形をしてるに違いないとか、翼があるに違いないとか、そういうふうに本当に心から信じる人には、そんなふうに見えると思うんですよ。でも、私には、光で何でも見えるんですね。また次回やるときにエンジェルの話しようと思うんですけども、私にはなんかこう、私たちは光の存在だっていうふうに信じてる部分がきっとどこかであると思うんですよね。ですので、光で、現れてくれますね。で、そのフェアリーちゃんがいなくなってから、もうなんかびっくりですよね。ああっていう感じで、なんだったんだろうっていうのと、信じられないのと、でもあれはフェアリーちゃんだったっていうのと、もうなんかこう、紛れて、でもとっても嬉しかったですね。見せてくれて。で、フェアリーちゃんは、特にリサイクルですとか、地球の環境とかをすごくこう気にしてる人とか、実際にすごく取り組んでる人などによく現れてくれますね。で、いろんなフェアリーちゃんがいると思います。でも私には光でしか見えなかったんですけども、でもたまにこう、パッという、なんていうんだろう、いろんな色で見せてくれますね。あとクリスタルにももちろんそうです。いてくれますし、あとは動物とも仲良しで、そう、お友達なんですよね。フェアリーちゃん、フェアリー王国と動物王国はすごく仲良しなので、それもあって、フェアリーちゃんの名前を入れようと思いました。はい。本当はね、フェアリーちゃんのお話は結構あるんですけど、とりあえず、一気に話すとね、あれなんで、少しずつこれ続けていこうと思いますので、皆さんもね、応援の方どうぞよろしくお願いします。あ、で、もう一つあるんです。今日、このライブを始まる前に、フェアリーちゃんにね、何かね、皆さんにお伝えしたいことありますかって聞いてみたんですね。そしたら、情熱を持って人生の愛に落ちるって言ったらいいのかな。fall in love ってこう、愛するとか愛に落ちるとかってよく言うんですけども、もう、パッショネイトっていうのがついてるんですよね。私あんまり情熱的じゃない。まあ、アニマルコミュニケーションのことはとっても情熱があるんですけども、もう情熱を持って人生を愛する、自分の人生を愛するみたいな感じのことを伝えるようにって言われたんですけども、秋が来まして、いろんなね、新しいことに挑戦したりとか、読書をしたりですとか、こう、新しいね、ことを学んだりとかっていう季節にはもうもってこいの季節だと思うんですけども、もう情熱を持って、もう愛に落ちるみたいな感じで。で、この情熱がポイントらしいんですけども。自分で言ってておかしくなっちゃいますね。情熱とかね。すいません。あそうですね。うん。で、こう何でもね、こう決めるときに、やっぱりね、情熱があれば、どんなことでも乗り越えられるんですよね。で、自分のゴールにちゃんと行けるように、やっぱり情熱ってすっごい大事だと思うんですよね。で、好きなこととか、情熱のね、持っていることをすると、こう、やっぱり、次に、やっぱり集中ももちろんしますし、で、そういうことをどんどんしていくと、次のステップがね、こう、宇宙というかユニバースからこう差し出されるんですよ。やっぱり自分の情熱を持ってこう進んでいくとですね、次はこっちだよ、次はこっちだよっていうふうに、次の方法をこうね、
いろんな方面で見せてくれます。必ずそこにはサポートがあります。でもね、やっぱりそこには情熱が必要なんですよね。で、急にね、そんな情熱を持って人生をみたいなね、こと言われてもっていうふうに思う人もいると思うんですよ。多分私も誰かに言われたらそっちの方向に行くと思うんですけど、ヒントはですね、子猫とか子犬って見てると、こう、心からもう楽しんで遊んだりとかしてるじゃないですか。で、本物じゃなくていいと思うんですよ。本当にFacebook のね、ポストとかビデオとかでも全然 OK だと思うんですけど、それを見てるとね、こう、何かこう、感じるものがあるはずなんですよね。で、こう、上位ですね、喜びのエナジーっていうか、エネルギーというか、そういうのを受けると思うんです、やっぱり。で、そういうのが、やっぱりね、きっかけでもないよね。ちょっとしたこう、あのなんて言ったらいいんだろうな。助けになると思いますね。何か情熱を見つけるのに、こういうなんか喜びのエネルギーってとっても必要なんですよね。こういう何かを新しく始めるとか、自分の情熱の何かを見つけるとか。で、そういうのになんか、こう、あんまり見つけられないなとか、なんかこう迷子になっちゃってる部分がもしあるようでしたら、子犬とか子猫とかを見ると、情熱がまたね、復活するような、そういうエネルギーを、くれるそうです。ですので、ぜひね、見てみてください。一応私もアニマルコミュニケーターなんで、ぴったりかなと思ったんですけど。うん、そんな感じですかね。まあ、ユニバースは常に私たちをサポートしてくれてます。私たちは、ユニークな存在で、私たちというものは本当に皆さん違って、みんなそれぞれ素晴らしいです。で、これはね、みんなに言えることですけども、あなたはこの世界に一人しかいません。あなたはとってもユニークです。誰も同じ人はいないんです。ですので、自分のね、持っているものを輝かせて、もうそれだけで十分なんですよ。そう。何かやらなくちゃいけないとか、使命がとか、そういうの全然関係ないですから。もう自分の持ってるものを輝かす。で、それにパッションを見つけてね、こう人生を愛することができればもう最高です。はい。では今日はこんな感じになります。またね、来週できるかな。今日はこちら金曜日なんで、来週になると思うんですけども、今度はね、ちゃんと告知してやるようにします。大体これぐらいの時間だと思うんですけども。それではまたね、お付き合いくださいませ。今日は本当にどうもありがとうございました。またね、よろしくお願いします。それでは、良い一日をお過ごしください。